酒どころ西宮市の酒造会社で新酒の味を楽しむ催し、蔵開きが行われました。西宮市の日本盛りで行われた蔵開きには、朝から多くの日本酒ファンが訪れました。蔵開きは西宮市内の各酒造会社が酒蔵を一般公開する毎年恒例のイベントです。新型コロナウイルスの影響により、日本盛りでは4年ぶりの開催となり、関係者らが鏡開きをして新酒のシーズン到来を祝いました。会場では新商品を含む10種類以上を試飲できるコーナーなどが設けられ、訪れた人たちが飲み比べを楽しんでいました。おいしい、抜群、最高です。日本酒って海外ですごい人気でということもありますけれども、やはりまずは本当日本国内の方、それからやっぱり地元の方にですね、日本盛りのことをもっと知ってもらいたいですし、日本盛りのお酒を飲んでいただきたいので、本当にこの地元西宮からいろんなことをどんどん発信していきたいと思っております。日本盛りの蔵開きはこのあと午後3時まで行われています。